猫がずっと一緒にいたい人だけに見せる行動4選。1、家中ストーカーする。飼い主のことが好きすぎて、ずっと一緒にいたい、と思っています。可愛すぎ。でも、こっちがストーカーすると、迷惑そうに逃げていきます。2、足にスリスリする。マーキングの意味もあるけど、そばにいて、なでなでしての意味もある。満足するまで撫でてあげよう。ただし、撫ですぎるとガブッとやられます。3、飼い主の邪魔をしてくる。仕事中や読書、スマホを見ている時に、猫が邪魔をしてくるのは、もっと構って、そばにいたいという意思表示。仕事がどんなに溜まっていても、放り出しましょう。4、高い声で泣く。にゃーんと高い声で泣くのは、めっちゃ寂しい時の泣き方で、猫の心からの叫びなので、絶対に放置せず、一緒に遊んだり、撫でてあげましょう。猫は寂しがり屋な生き物だけど、それ以上に、飼い主の方が寂しがり屋で、一緒にいたいと思っているけどね。